This is Radio Thailand World Service, broadcasting from Bangkok and relayed over transmitters in Bandung, Udon Thani, northeastern Thailand. For listeners in Asia and the Pacific, the Middle East and Africa, Europe and America, it is now time for our broadcast in Japanese. こちらはラジオタイランドの日本語放送です。この放送はウドンタニ県バンドゥンのボイスオブアメリカの送信所を通じてお送りしています。こんばんは。今日は1月15日土曜日です。ラジオを聞きの皆様、いかがお過ごしでしょうか。それでは本日お伝えしますニュースの項目です。政府は国民が RCEP の恩恵を十分に受けられるよう実務体制を整備しています。経済専門家はコロナ警戒レベル引き上げは民間企業に影響しないと発表しました。アフリカ諸国から入国する外国人の制限を解除しました。政府庁舎で新型コロナの無料検査サービスを実施しています。それではまず初めのニュースです。政府は国民が RCEP の恩恵を十分に受けられるよう実務体制を整備しています。 RCEP 東アジア地域包括的経済連携協定が1月1日に発効し、加盟国に対して複数の輸入関税の免税が実施されるようになりました。これによりタイ製品の輸出の機会が創出されることが期待されており、プラユット首相は国民が RCEP 協定の恩恵を十分に受けられるようにシステムを構築するよう関係省庁に指示しました。 RCEP 協定は世界最大の自由貿易地域を創設するもので、中国、日本、韓国、オーストラリア、ニュージーランド、タイを含む15カ国が参加しています。この自由貿易地域には世界人口の約3分の1にあたる23億人の住民がおり、商品やサービスの輸出入のための大きく開かれた市場が誕生することになります。タイは約3万品目の輸出品目について関税 0% の恩恵を受け、輸出生産性の向上とタイ企業の競争力強化が期待されています。RCEP はタイの輸出品に新たな市場を開拓し、企業は貿易の円滑なサービス、特に関税に関するサービスの恩恵を受けるものです。この枠組みによりタイ経済の中核をなす何百万もの中小企業が新しい市場を獲得し、関税除去やその他の恩恵を受けることが期待されています。将来的には中小企業が雇用と所得を拡大させることにもつながります。プラユット首相は企業や国民が RCEP 協定を最大限に活用できるよう利便性を向上、推進、促進するよう関連機関に命じました。次のニュースです。経済専門家はコロナ警戒レベル引き上げは民間企業に影響しないと発表しました。新型コロナのオミクロン株が蔓延する中、先週新型コロナの警戒レベルが3から4に引き上げられ、観光客がタイへの渡航を控えるのではとの懸念の声が上がっています。タイ商工会議所大学タナワット助教授は、警戒レベルの引き上げがタイへの渡航を考えている外国人観光客に影響を与える可能性があることを認めています。しかしオミクロンの感染者は世界的に増加傾向にあり、年末年始の休暇後にコロナ感染者が増加することは想定の範囲内であると指摘しました。
政府は雇用主に対して社員の在宅勤務を実施するよう要請し、状況を緩和するために外国人旅行者の隔離なし入国テスト&ゴー制度を一時停止しています。タナワット助教授は外国人観光客が今年の前半よりも後半には多く訪れると予想されるため、オミクロンの蔓延が経済活動に大きな影響を与えることはないだろうと述べています。タイ商工会議所大学の経済ビジネス予測センターのチーフアドバイザーを務めるタナワット助教授は、ロックダウンが実施されるかどうかによって経済への影響が変わってくると説明しました。2020年にはロックダウンにより8000億バーツから1兆バーツの経済損失が発生し、昨年は7月から8月にかけ29県で部分的なロックダウンが実施され、経済損失は約3000億バーツから5000億バーツに上ったと指摘しました。経済ビジネス予測センターは現在2022年の経済成長率を 4% と見ていますが、タナワット助教授はオミクロンの状況が悪化した場合、成長率は 3.5% に下方修正される可能性があると述べています。タイ工業連盟のスパット会長も、民間企業はパニックに陥っていないとしましたが、過去に見られたいくつかの疾病対策、特にロックダウンを実施しないよう政府に要請したいと述べています。ロックダウンはあまりにも強引で多くの企業に影響を与えすぎるとの考えを示しています。変異株オミクロンは感染力が強いにもかかわらず、デルタ株ほどの害をもたらすとは思えないと述べています。次のニュースです。アフリカ諸国から入国する外国人の制限を解除しました。外務省谷報道官は、領事部による入国措置の調整を以下の通りに変更すると発表しました。アフリカ諸国から入国する者は2022年1月11日から地域限定隔離措置サンドボックスプログラムにより、タイ王国への入国に必要なタイランドパスを登録することができるようになりました。代替検疫による検疫期間では、ワクチン接種が完了した者は隔離措置は14日間から7日間に、ワクチン未接種の者は10日間に短縮される予定です。過去に代替検疫での入国が許可されていたものが、他の入国措置への切り替えを希望する場合は、タイランドパスの再登録が必要となります。次のニュースです。政府庁舎で新型コロナの無料検査サービスを実施しています。保健省は1月11日から1月21日までの平日、新型コロナ検査センターを新たに開設し、無料で検査を実施していると発表しました。これは年末年始の休暇期間中にコロナ感染が急増したことを受けたものです。アルティン副首相兼保健大臣によりますと、検査センターはバンコク郊外ジェーン・ワタナ通りの政府複合施設の駐車場 B 棟の1階に設置されています。このサービスは国家医療保障省、マヒドン大学医療技術学部、財務省の国営企業であるダナラークアセットデベロップ社が共同で立ち上げました。アヌティン保健大臣によりますと、この検査センターでは30分以内に結果が出る抗原検査キットを利用しています。陽性と判断された人は保健省の家庭・地域隔離プログラム、病院・野戦病院のいずれかに入ることになります。自宅隔離や地域隔離する人は症状の軽い患者のみで、食事や医療品、器具が提供されます。この新型コロナ検査センターは1日あたり1000人まで検査可能で、稼働日は平日のみとなっています。それでは本日お伝えしましたニュースの項目を繰り返します。政府は国民が RCEP の恩恵を十分に受けられるよう実務体制を整備しています。経済専門家はコロナ警戒レベル引き上げは民間企業に影響しないと発表しました。アフリカ諸国から入国する外国人の制限を解除しました。政府庁舎で新型コロナの無料検査サービスを実施しています。以上、ラジオタイランドの小島秀美でした。ごきげんよう。さようなら。
Our broadcast in Japanese. This program can be heard from 2000 to 2015 Bangkok time or 1300 to 1315 GMT.